アメリカに住むジョン・マイヤーズさん一家が友人の結婚式に参加するためにウィスコンシン州を訪れました。その時、州会議議事堂の前で撮ったこの記念写真にとんでもない瞬間が写っていたんです。この写真にはとんでもない瞬間が写っていた。それは家族のバッグが盗まれる瞬間。後ろに置いたはずの自分のバッグがなくなり、初めて盗まれたことに気づいたマイヤーズさん。すると妻が、もしかしてさっきの写真のどこかに犯人が写っているかも。そう言われ、写真を確認すると、なあ、犯人がしっかり写ってるぞ。実はこの写真、10秒間のセルフタイマーで撮影。シャッターの瞬間と犯人が盗む瞬間が一致した決定的な証拠写真。警察に通報し、動かぬ証拠のこの写真を見せた。おかげで犯人はすぐに逮捕され、現金が入っていたバッグは無事手元に戻った。